やったな、おい。喜ぶのはまだ早い。硬いやつだな。お前笑ったりするのか。ええ。あれ、笑わねえ方がいいな。怒んなよ。見ろ。あ？なんだよあれ。なんだこれは。どうかされましたか。そうか。分かった。準備が整いました。どうされますか。捕まえろ。うしゃうしゃ。逮捕だ。ああ。何が起こったのかな。なんだろうね。ウェッジは巻き込まれてねえだろうな。無事だといいけど。来たぞ。あ？逃げるぞ。Ah!
げる落ちやがれ。やったぞ。てめえ先か。違う。あなたは間違っている。干渉で曇った目には何も見えまい。あなたは間違っている。命は星を巡る。だが星が消えればそれも終わりだ。星は消えない。終わるのはお前だ。来るぞ。
運命の叫びだ。やっと帰ってきたってのに、随分な歓迎だな。ったくよ、自由の代償は高いぜ。ソルジャーの誇りは手放すな。いらっしゃいませ。何があるの？自由。でも自由は怖いよね。まるで空みたい。星の悲鳴聞いたよね。かつてこの星に生きた人たちの声、星をめぐる命の叫び。セフィロスのせいなんだろう。うん、あの人は悲鳴なんて気にしない。何でもないけど、かけがえのない日々、喜びや幸せなんてきっと気にしない。大切な人なくしても泣いたり叫んだりしない。セフィロスが大事なのは星と自分。守るためなら何でもする。そんなの間違ってると思う。の本当の敵はセフィロスだから、止めたい。それをクラウドに、みんなに手伝ってほしかった。このみんなが一緒ならできる。でも
この壁は運命の壁。入ったら、越えたら、みんなも変わってしまう。だから、ごめんね。引き止めちゃった。迷う必要はない。セフィロスを倒そう。悲鳴はもう聞きたくない。早く行かないと迷っちゃうな。自由の代表じゃない。昔から相場は決まってるぜ。向こうにもフィーラーはいるのだろうか。何があっても大丈夫。一緒ならね。ありがとう、クラウド。行く。壁、薄いといいね。運命の最後の砦だ。そうはいかない。行くぞ。こんなの何度も超えてきたぞ。壁が見えるか見えないか、それだけの違いよ。だろ？父ちゃん、行ってくるぜ。